はい、皆さんこんにちは。今回紹介するアンテナは以前に2メーターでも紹介したエクスパンデッドクワッドというアンテナで、キュビカルクワッドのアンテナの仲間になります。もともとはダイポールアンテナをスタッカーさせた種類にレイジー H というアンテナがあり、このアンテナの上下エレメントの先端は電圧最大点となっているので、内側に折り曲げてループにします。するとキュビカルクワッドのスタイルになりますが、上部では位相が今までとは逆になるため、上部はオープンのままでフェーズラインをなくして、下側エレメント中央からの給電にしたのがエクスパンデッドクワッドアンテナになります。ループの利得はですね、元々のレイジー H より 0.5 デシベル前後少ない、シングルで5デシベルぐらいになります。今回はこのタイプの 430MHz 4エレのアンテナになります。エレメントは縦 35cm、横 34cm で、下部の幅が 1.5cm です。最初のショートバーの位置をスケールコピーで入れたのですが、周波数が高くなりすぎたため、スタブの B の長さをですね、全体的に追加して A の位置をナノ VNA で確認しながらですね、調整したのが最後としている方の値になります。4エレメントの各エレメント間の幅は 15cm ずつになります。後方からマストもしくは三脚に固定することを考え、ブームの長さは 45cm プラスアルファで、長くしてあります。今回 85cm ぐらいになってますね。エレメントの材料としては直径 2mm のアルミの棒を使っていますが、ラジエーターエレメントの給電部分の左右のエレメント部分を真鍮にしてハンダ付けを用意にしてます。上部は絶縁用のテープと、一回り大きいパイプでつないでですね、ここも安定させています。今回スタブの調整だけでインピーダンスも、50オーム付近に安定していたので、直接コネクターにハンダ付けしてあります。あとはですね、先に説明したようにスタブとショート用のクリップの位置をですね、追加調整しました。ナノ VNA での表示で、435MHz を中心に SWR1.13 前後で、433MHz から 437MHz で SWR1.5 以内、バンド内両端で SWR2 前後となりますが、ショート用のクリップで位置を変えて、周波数のですね、上下は変更可能になっています。今回実験ではスタブが結構長くなってしまったので、作り直すとしたら縦と横のエレメントをそれぞれ 35.5cm ぐらいにすると、スタブの見た目が良くなるんではと考えたりしてます。このタイプの利点としては、エレメントの寸法が4エレなら4エレ分全て同じでいいことです。つまりショート用のクリップの位置を変えるだけでリフレクターにもディレクターにもなってくれます。ただしスタブのクリップの位置が 430MHz に対して4分の1波長の長さと同じにならないようにすることで、できれば短くするのがよく、そうでないと目的の動作が
得られない可能性が出てきます。それと今回は分解組み立てできるような構造にはなっていませんので、この辺もですね検討の余地を残したかなということですね。もう少し改良を加えて野外運用とかでですねさらに、簡単に使えるものを今後考えてみたいと思います。最後に自宅のベランダからダイヤモンドの NR770 アンテナと ID51 では、D スターの地元のレピーターが開かなかったんですが、今回この揺れでは開きました。これは嬉しかったですね。はい、そういうことで今回はこの辺で終わりたいと思います。最後までご覧いただきありがとうございます。今後ともよろしくお願いいたします。